アイテム番号 SCP-103JP オブジェクトクラスユークリッド特別収容プロトコル SCP-103JP が存在するアパートは封鎖され、カバーストーリー耐震偽装の発覚が適用されます。SCP-103JP の内部へは D クラス職員のみ入ることが許可されます。SCP-103JP 内部への記録機器の持ち込みは事案路1の結果を受けて、セキュリティクリアランス4以上の職員2名以上の許可なしに行うことは禁じられています。説明。SCP-103JP は東京都、区に存在する一般的な3階建てアパートの部屋の一つ。103号室と表記される 2LDK の部屋です。SCP-103JP の内部は収容以来、年の間放置されているにもかかわらず、バスルーム、トイレ、ベッド、空調、蛍光灯、台所など、すべての設備に経年劣化は見られません。加えて、SCP-103JP には電気、ガス、水道が供給されていないにもかかわらず、内部では問題なくそれらの設備が使用可能です。その内部に18歳以上、25歳以下の男性、以下、被験者と表記。一人が入ることによって SCP-103JP の異常性が発揮されます。以下、活性化状態、と表記。条件の違う人間や2人以上の人間が SCP-103JP の内部に存在しても、SCP-103JP は活性化状態になりません。SCP-103JP の活性化には4つの段階が存在し、約7日から10日ごとに段階が進行します。第1段階では、被験者が SCP-103JP を観測していない間、以下、非観測状態と表記します。観測されていない室内の環境が被験者に快適になるように変化します。例として以下が挙げられます。主に和食を中心とした様々なメニューが食卓の上に準備される。量、味付け、食器などはすべて被験者の好みに合ったものとなり、温度は適切な状態で保たれる。花瓶に季節に応じた花が生けられる。しおれる前に花は取り替えられる。部屋内は常に掃除される。たとえ書籍などを出したままにしてもすべて元の場所に戻される。室温は常に被験者の体調に合わせて摂氏22度から摂氏26度のまで保たれる。また、被験者はこのような家事に対して、違和感を抱かず、ルームシェアしている異性が家事を行ってくれている、と認識します。家事、模様替えの様子を機材によって録画することは、機材に起こる原因不明の不具合により失敗します。第2段階では、非観測状態で行われる環境の調整とともに、黒いペンで書かれたメモ書きが出現します。これは被験者に対して励ましや気遣いの言葉をかけるもので、多くの場合被験者はこのメモに対して喜びを感じます。この段階以降の被験者は SCP-103JP から退出することを拒否するようになり、SCP-103JP の内部に留まり続けます。この影響は精神的なもので、SCP-103JP から被験者を物理的に引き離すことは可能ですが、被験者は可能であれば SCP-103JP の内部へ戻ろうと試みます。記憶処理を行ったとしても、この衝動は永続的に残ります。活性化の第3段階に入った SCP-103JP、第3段階では、環境の調整に異常が見られ始めます。例として以下が挙げられます。食事、として生ゴミ、腐敗した害虫や害獣の死骸、使用済み生理用品が配膳される、室内に置かれた花瓶に枯れ木、マネキンの手、廃材などが生けられる、床に血液、ガラス片、丸められた新聞紙などが散乱する、室温が摂氏40度から摂氏5度まで大きく変化する、置かれるメモが人間の血液が 15% 前後混ぜられた赤いインクで書かれるようになり、内容が脅迫的なものへと変化する。被験者はこれに対して、彼女がやっていることだから仕方ない、と一様に答え、そのような環境でも生活し続けようとするため、多くの場合健康を害することになります。第4段階では、
被験者は消失し、SCP-103-JP は非活性化します。消失の瞬間を何らかの機器によって録画、録音しようとした場合、危険な収容違反が発生しました。これによって SCP-103-JP 内部への機材持ち込みは禁じられました。セキュリティ担当者は事案、ロ、1を参照してください。ポイ1。実験2、4にて言った D4521 に対するインタビュー。対象は20日間 SCP-103-JP の内部に滞在し、現在第3段階にあります。対象 D4521 インタビュアー、岩永研究員。録音開始。D4521、調子はどうですか？ゲポ、悪くないよ先生、吹き。D4521 はその日の、朝食、に出された、腐敗したネズミの死骸を食したことにより、嘔吐を繰り返している。ただ、ちょっとね、あの子の手料理に当たっちゃったみたいでね、苦笑。あの子とは誰のことですか？あの子はあの子さ。いつもは完璧なんだけどもね。まあちょっと虫の居所が悪いみたいだからね。でもまあ、ぐべっ、許しちゃえるんだけどさ。ということは、今の状況に不満はないと？そりゃね、あんないい子だからね、別れるには惜しいよ。それに、彼女のやってることだからね、仕方ないよ。ですが、D4521、あなたは彼女の姿を見たことがないんでしょう？見えなくってもメモがあるしね、それにわかるのさ、大事な相手だからね。でも、そのうち会えるんだよ。その時が楽しみさ、もうすぐなんだよ。録音終了。ポイニジアンロ、1の映像記録の音声のみを文字に起こしたものです。当時の担当研究員である菅の上級研究員は、遠隔地より無線を利用して被験者である D4316 へ命令を下していました。録画開始。D4316、状態を説明するんだ。もうすぐ会えるんです。誰と会えるのか、きちっと説明しろ。あの子です、もうすぐ、綺麗なあの子だ、ようやく会える、あれ。おい、どうした D4316。いや、違う、なんだこいつ、これはあの子じゃない、嫌だ、来るな。どうした D4316、状況を説明しろ。ああ、やめろ、やめてくれ、先生助けてください、誰？ D4316 の言葉が16秒間、突然途切れる。おい。2分11秒間、ノイズのような音が流れる。この音声に対して複数の手段で解析を行ったものの、未だ意味のある言語などは確認されていない。解析の結果、ノイズ音は周波数を様々に変化させた女性の叫び声に近いものであるという事実が判明した。ああ、そうか。そうだもんな。彼女はあいつじゃない。俺を選ぶんだ。俺を、行かなきゃ、あの子の家に。録画終了。この後、菅の上級研究員は SCP-103-JP の元へと移動しようとして拘束されました。記録された映像には SCP-103-JP 内の D4316 の様子ではなく、菅の上級研究員が D4316 に対して命令を下している様子が、菅の研究員の背後から誰かが撮影しているようなアングルで映されていました。これを受けて、第4段階まで活性化した SCP-103-JP への記録機器の持ち込みは禁じられました。